皆さんこんばんは。今回はですね、久しぶりにねパスタ作りたいと思うんですけれども、こちら菜の花、もう春だしね、3月入ったんで菜の花を使った春を感じるパスタ作りたいと思います。美味しかったよ。一回ね作ったんですよ。そしたらなんかね、動画がねなんかピッてなってて、よし作り直そうってなって2回目です。で、その時はね、トマトを使ったんですよ。で、トマトはその時冷蔵庫にたまたまあって美味しいかなと思って入れたんですけど、めっちゃ美味しかったんで、今回めっちゃトマトを買いました。個人的にトマトがこれに入ってるとすごい美味しいと思います。で、まあ必要なのは菜の花、トマトで、しめじで、しらす、まあ今回の主役は菜の花としらすですね、にパスタとニンニクで、あと唐辛子ですね。今回はオイルパスタみたいな感じにしようと思うんですけど、だから似てるので言ったら名前が出てこなくなったんだけど、はい、そう、それペペロンチーノなんですけども、やっぱトマトが入るんでね、若干のトマトソース感もあるんで食べやすいと思います。あっさりしてるんでね。じゃあ早速調理していきたいと思います。まずこちらトマトですね。トマトは軽く湯むきをしたいので、パスタを茹でる時のお湯、まだ塩入れる前なんですけど、ここの状態にトマトポン入れて、ちょっとね皮が剥けるまでちょっと茹でてあげてください。で、今まだトマト湯むきで温めてる最中なんですけども、あともう30秒ぐらいで多分トマトの皮は剥けるので、そのタイミングでもう菜の花も入れちゃいます。これも軽く下入れしときます。でもこれでまとめてね、ここでお湯を使うものを全部やっちゃってからパスタ茹でちゃった使うね鍋とかの量も少なくて済むので、サクッとねやっちゃいます。で、菜の花とトマトが茹で終わって、そしたら一回流水にさらしてあげて、菜の花を冷まして、でトマトは皮を剥きたいと思います。トマトの剥きが終わって、お鍋が開いたらもうこの段階でパスタを茹で始めてあげてください。で、今回はこれ 10分から茹で時間10分なんですけども、だいたい8分ほどで揚げてあげて、最後ちょっとねソースを吸わしてアルデンテにしてあげたいので、少し固めに茹で上げてください。なのでこれは10分なので、ちょっと2分前の8分で揚げたいと思います。まあ、パスタ茹でてる間にソース作りなんですけど、マジでソース秒でできるんで、ちょっとやっていきたいと思います。まず先ほどのトマトですね、湯むきしたトマトを、まあ、角切りに、さいの目切り、まあ何切りでもいいわ、こうね大雑把でいいんで、さいの目状、サイコロ状にねしてあげて、切ってあげてください。結構やっぱトマト熱通しちゃうと潰れちゃうと思うんで、そこまでなんかもうきっちりこの形にしなきゃっていうほど意識しなくていいです。ではこんな感じでトマト用意したら、熱したフライパンにオリーブオイルですね。で、ここオイルパスタなんで、結構ねたっぷりめにオリーブオイルは入れてあげて、熱したっても今ちょっと火は止めております。で、ここに桃屋の刻みニンニク、これいつものやつですね。で、刻みニンニクを結構たっぷりめに、唐辛子を入れてあげたら、ニンニクの、ね、香りが出るまでちょっと軽く炒めてあげます。で、まあ、この時にお子様が食べる量だったら唐辛子の量とかは減らしてあげたいとか、最悪入れなくても大丈夫です。なのでやっぱ唐辛子とか入れて辛みを入れるとちょっと味が締まるんで、まあ普通の大人の方だけが食べるんだったら少し唐辛子を入れてあげた方がいいと思います。まあ、焦げない程度に熱してあげて、あー、すごいニンニクいい香り、はい、こんな感じで香りが立ったら、ここに先ほどの切ったトマト入れます。ふう、で、俺正直トマト自体はそんな得意じゃないんですけど、熱したりしたら全然美味しいので、トマト苦手な方とかも全然食べれると思います。多分俺と一緒でトマトは苦手だけどケチャップが好きみたいな人いると思うんですけど、そういう方はね全然食べれると思うんで、トマトも入れてあげたらより一層美味しくなると思います。で、これで軽く熱します。ここで軽くトマトに火が入ったら、しめじを入れて軽く炒めます。で、すいません、ちょっと菜の花を切るの忘れてましたね。菜の花は先ほど、多分さっきもともとのやつ結構大きいので半分ぐらいに切ってあげてください。で、ここでしめじに火が通ったら、しらす、今回2パック用意してるんですけども、ここの段階でまず1パック半ほどは全部入れてあげてください。で、最後残りもう半分ぐらいは最後上に飾り付けるようで、で、まあこのしらすからね、結構ね塩気とかが旨味はだいぶ足されるので、はい、ここでパスタの茹で汁お玉1杯分入れてあげてください。
で、まあ、パスタのね茹で汁に十分あの塩気が足されてるのと、まあ、先ほど言ったみたいにしらすを入れてるので、今回も塩分的には大丈夫だと思うんで味見してみて、まだもうちょっと物足りないなって時は少しだけ塩を足してあげるぐらいの感覚でいいです。で、まあ、ここまで来たらもうほぼほぼ完成です。で、菜の花は最後パスタをソースと和える段階で一緒に入れてあげてください。ではパスタ茹で上がったので、ちょっと1分早めになってアルデンテより少し硬いぐらいですね。そしたらこのソースと絡めます。で、この時にね、ここにある汁気をパスタに吸わして味を、おおっと味を染み込ませるのと、あとまあこれで最後ね、いい感じの茹で具合になると思うので、で、そしたらこの状態で菜の花入れます。あんまり菜の花ね、早めに入れちゃうと菜の花のね、シャキシャキ感がね薄れちゃうので、最後終盤ぐらいに入れてあげてください。で、結構ここでしらすのね、旨味も出てるので、すげえ美味しかったです。この前作って動画にはならなかったですが、消えてしまったあの時は。で、ここでちょっと味見ます。美味しい。では最後ここに胡椒、今回は塩胡椒じゃなくて普通の胡椒です。もう塩は十分なんで。で、結構たっぷりめに胡椒を入れてあげて、まあ、絶対うまくなるんでね、最後ね、味の素をね、さっとね、さっとやってあげとけば、これ入れてまずくなるものはないと思ってるから俺。菜の花としらすのオイルパスタ完成です。じゃあ最後盛り付けて、最後ね、上にね、余ったしらすをパッてのせてあげて完成です。じゃあ実食していきたいと思います。早速実食していきたいと思います。いただきます。幻のパスタ、そう、一度ね消えたはい、ちょっと僕から、はい、お先に、ちょっと暑いから気をつけなきゃいけないけど、そうだね、そうだねって、いやでも美味しかった手前あれだよね、また絶対作ろうってすぐ作ったよね、うん、まあ春だからね、今の時期にねやっぱ食べたいもんね。じゃあ、はい、いただきます。うまっ、おいしい。熱いけどね、熱いから気をつけて食べるとき、でもめっちゃうまい、うん、うまみ、うまみしかない。これね、前回の時も言ったんですけど、ちょっとね、僕からするとなんか和パスタっぽいんですよね。そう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 、だから、昔ジョリーパスタに似たパスタってあったと思うんですけど、あれとちょっとなんか似てるっていうか、僕的にはね、あ、昔あげたのね、そうそうそう、あれと同じような感じの美味しさですね。じゃあ僕もいただきます。あれも本当美味しいんでね、ぜひ皆さん作ってみてほしい。うまいですよ、本当に美味しい。で、前回とかも言ってたんですけど、やっぱこのトマト、うん、トマトも効いてるんだよね。で、味気ない感じかなって一生思うじゃないですか、しらすとその菜の花で、うん、そんなこと全然ないよね。すごい旨味がいっぱいなんだよね。旨味がすごいよね。ここは多分このしらすがすごいんだと思う。そうだね、うん、うん、あ、あと菜の花うまい、シャキシャキ、この苦味とね、うん、春っぽいよね、なんか山菜とかこういう味じゃん。これさ、なんか前の動画の時で唯一言えなかったことで言うね、うん、これ僕はその今ね見てるね、多分女性の方いると思うんですけど、うん、これまず1回目のさデートでさ、例えばさミートソース作るじゃん、まあ、まあそこら辺は僕的には普通だと思うんだけど、これ2回目のデートでもし家に呼んだ時にこのパスタできたらもうさ胃袋つかまれると思う。できるなって思う。なんか、あ、この女性ちょっともう本当に料理できる人だなって思っちゃうよね。思うよね。普通になんか最初ミートソースだったり、まあ、たらこスパはなんか多分、まあ、そうそう、まあまあなんか定番じゃん、うん、急になんかこれちょっと外した、うん、レギュラーメンバーじゃないよねこれみたいなやつするとおーってなるんだよ。なるよね、うん、それはねちょっと言いたかったの、前回言い忘れたから逆に今回でよかったっていう。これはね本当作ってもらいたい、うん、安定の美味しさだよね。すげえ美味しい。で、菜の花がさこんなに美味しいっていうことに気づけたのもまあ僕初めてだから、前回の時これ初めて食べたパスタだったんであれなんですけど、うんうん、普通にジョリーパスタだけじゃなくて普通にパスタ屋さんとかだったらもう頼みたいなって思う、ね、メニューになった。うん、はい、この菜の花マジで美味しいんだけど。で、オイルパスタなんだけど、うん、全然むつごくなくて、そう、あっさり食べられるんだよね。あっさりしてる。結構だから最初多分動画のね見てくださってる方は分かると思うけど、うん、オリーブオイル結構多めに入ってるんだよ、うん、なのにこんなにスルスルいって、ペペロンチーノとレ好きなんだけど、うん、後半ちょっと飽きちゃうんだよね。うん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 、それがないんだよね。ずっと美味しい、あっさり食べられる。
でもなんかその一番驚いたのはそのあっさり食べられるのはさ、うん、あのやっぱ菜の花だと知らせたからさ分かるけどさ、あれだよね、物足りなさがないっていうのもすごいよね、うん、お肉系が入ってないのにすごい、そうそうそう、がっつり、まあ、の食感的に菜の花が強いからね、うん、食べ応えがあるんだよね。これはこういったの多分味付けがうまいんだと思うんだけど、菜の花ってこんなに味ないよね。すごい味しっかりしてるんだけど、なんで、うん、美味しいんだけど菜の花だけで食べてもなんで、これしらす、それともソースの味、すごい美味しいんだけど、ソースの味か、多分でもしらすの旨味が入ってんと思う。ああそうなんだ、うん、本当に美味しいわ。あ、多分トマトの旨味もあるんだと思う。でも若干の甘みがトマトから出るから、砂糖とかは入ってないんだけど、うん、そこら辺じゃないかな。いやこれ出されたら俺結構好きよ。いや俺もちょっとびっくりしちゃうね。ね。まあ、僕らがねそれ言ったとこでなかなかないって思った。ジャケなんなって。今一瞬我に返った。誰が作るんじゃって話なんだけど、まあ、そうこれはでもすごい、本当おすすめです。世の男性にね作ってあげてほしいのと、逆に彼女を家に呼んだ時に不意にこれを出してあげると、それ多分びっくりするよ彼女、急に。で、あとこうちゃんのさ得意分野だからさ、うん、パスタってさ久々にさ食べてたけども、やっぱうまいし早いしさ、いいこと尽くしでね、ほんと早いよねパスタ料理。こうちゃん、撮影時間は多分12、3分ぐらいだと思う。だよね、うん、やっぱさ学生時代ってパスタ作ること多かったわけよ。うん、でね、何がいいって、まあ楽っていうのもあるんだけど、まあもちろんね、うん、一から手作りしなくてもソースパック買っちゃえばいいっていうのもあるし、うん、で掃除が少なくて済むのがいいんだよねパスタ。うん、それが好き。まあ、あと俺はもう元々うちの親おかんがパスタが好きだったから、うんうん、すげえパスタ料理出してたんだよね。なるほどね。じゃけ多分俺もはやおかんの料理、米よりもパスタの方が好き。あ、そうなんだ、うん、ということで、はい、本日はですね春のパスタということで、菜の花としらすのオイルパスタですね、はい、を作ってみたんですけども、まあ2回目だったんですよね実はね。でもあの本当におすすめしたいので、こうちゃんがまた作ってくれたパスタなんで、ぜひぜひ気になった方は食べてみてください。本当に美味しいです、はい、あの、はい、見た目以上に味もしっかりしてるんだけど、でもあっさり食べられるっていう、なんだろう、もういいとこ尽くしなんで、はい、ぜひぜひ作ってみてください。はい、はい、ということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。またね。バイバイ。バイバイ。